なんでこう合うきちんと言わないとな。そんなことなかったって。ウニクレスをお待たせしました。バターに大量のクレソンしました。クレソンの苦味も程よくきしい香り。珍しい寄せ集めかと思いきや脳の奥底に持ってた美味しさのピースがピッ。余人は知るまい。最強は運のビール。プッシュはーやは串のままあちあち行くべし。次はね。寿司屋さんのようなゆとり。明らかに焼き鳥の作法。癒しの味。プシュ身より入れて身よりもはい身もじゃないか。三つ葉がまたいいか。ポテトサラダは芋の姿を残すタイプでゴーヤちゃん苦味もあるけどほのかな甘みの方がいいんですよ。この価格でいいんか。いろいろ入ってる炒め物って一つを口に運ぶと他の具も同時に食べたくなるね。沖縄に着く。발차통에 달랑 하나만 들어있는 게 싫다고요. 명란젓 한 덩어리뿐이었고 엊그제는 웡조리만 한 가지 담겨있었고 그 전날에는 무말랭이뿐이었고 그 전날에는 어묵볶음뿐이었고 또 그 전날에는 해초뿐이었다고요. 이용해주셔서 감사합니다.